2019年3月13日の英語ニュースです。 Tokyo Olympic Sports Pictograms Unveiled。 東京五輪まで500日、競技イメージしたピクトグラム公表。今日は NHK ワールドからお届けしていきます。では見出し一緒に見ていきましょう。すごくシンプルなんですけども、 Tokyo Olympic Sports Pictograms、東京五輪のスポーツのピクトグラム、これ絵文字のようなものなんですが、イラストでね、いろんなものを表すというものですね、が unveiled、 これ、今日の単語としてぜひ覚えてください。ベールを脱ぐとか、公表される、発表されるという意味があります。 un、 これね、打ち消し、英語は un が頭につくと、 un とか、あと in とか im とかもあるんですけど、un が頭につくと、こう後ろのものをこう打ち消す役割があるんですね。で、unveiled、ベール、ベールは花嫁さんとかがかぶってるベール、ベールされたもの、 veiled が unveiled なので、ベールが逆にこう外れるというか、剥がされるという意味になります。で、 unveil、改めてちょっと調べてみましたら、これアルクだと、ベールを脱いだ、覆いを取り去った、公開された、暴露されたとかいう意味があって、例えば unveiled at a press conference、プレスカンファレンス、記者会見で発表される、何かがついに発表される時とか、公表、暴露される時に使われるみたいなんですね。なので、こうなんかね、ちょっと大きな情報がドドーンと出てくる時に使うのがこの unveiled、 もうね、ベールをベールを剥がすっていう感じです。で、最後にですね、パラリンピックの方はまだ実は公開されてなくて、 The pictograms for the Paralympic Games will be disclosed on April 13th when its 500-day countdown begins. Disclosed on April 13th. Disclosed、 これも unveiled ね、同じくちょっと暴露するとか、事実を明らかにする、こう公表する動詞なんですけども、April 13th、 この日4月13日が、500日のカウントダウンが、パラリンピックまでの、カウントダウンが始まる日ということで、パラリンピックの方は4月13日にまたピクトグラム公開になるそうです。はい。で、今日のニュースもまた動画の概要欄のところに引用元、英語と日本語で、載せておきます。そして私、昨日とね、今日ちょっとね、いつもパソコン持ってずっと喋ってたんですけど、携帯でやってみました。スマホでも英語のニュース十分、読むことができますので、ぜひ、スマホで、ね、よかったらちょっとこう通勤通学の帰り道とか見てみるといいかもしれません。はい、英語のニュース毎日お届けしております。ぜひ、いいねボタン、高評価と、あとはチャンネル登録もお願いいたします。それではまた明日お会いしましょう。 See you tomorrow and have a lovely day. Bye bye.